はい、こんにちは。ヒカックゲームズです。今日もウィニングイレブンアプリ2018やっていきたいなと思います。はい、今日もですね、ウイレアプリあるあるからいきましょう。今日はですね、リッコさん、ポルトガルの国籍地域とリーグを間違えがち、星5に限る。はい、これもあるあるですね。これまあポルトガルに限らずなんですけど、ブラジルとか、そのあたりですね、結構間違えてる方多くて、すごい辛い気持ちになるんですけど、まあ皆さんも間違えたことあるのはあるあるかななんて思ったりはします。はい、ということで今日の動画やっていきましょう。今日はですね、先ほど動画で、18B の選手しか、イベントのボーナスにならないというような内容の、動画上げさせてもらったと思うんですけど、その中で、まあバロテリ選手とムバッペ選手は、ぜひ確定スカウトで狙っていただきたいというお話したと思うんですけど、ムバッペ選手はすでに紹介してたんですけど、バルテリ選手まだ紹介していなかったので、今回この動画でですね、まあ、能力値と、確定スカウトと紹介していきたいなと思っております。はい、で早速ですね、まあ、18B のイベントについては、もう一個の動画で語っているので、ぜひそちら見てください。はい、で、バルテリの能力見ていきましょう。35レベルと20レベル出しておきます。で35レベルの方見ていくと、まあ、バルテリ選手はやっぱなんといっても得点力魅力だと思います。オフェンスセンス83、決定力84、そしてキック力88ということで、このあたりはやっぱり、金とは思えないレベルの高さ見せてますし、あとはですね、割とボールタッチ能力、ボールコン、ドリブル、そのあたりもあったりとか、パス系もまあ低くはないので、これもいいなという感じです。で、スピード瞬発はね、やっぱセンターフォワードなんでもうちょっと欲しいんですけど、まあ最低ラインあるということで、結構バランスがいい選手だなという印象です。得点力に優れてて、他の能力もバランスがいいっていう印象かなと思います。で、まあ気になる点とすれば、コンディション安定度があんまり高くないっていうのと、スタミナがね、スタミナ75すらいってないので、このあたりはちょっと使いにくいところかな。使いにくいっていうか、まあ1試合は出すこと難しいかなというのが印象になります。ただスキルも多いですし、ラインブレーカー持ってますし、能力値も割といいかなというのが、感想になります。で左手にですね、スカウト20レベルも出しておきますので、ぜひそちらも参考にしてください。はい、ということで、確定スカウトやっていきましょう。今回4種類紹介します。まずパターン A が、ニースにイタリア、これ2つで確定です。はい、で2つで確定スカウト、まあなかなかないので、これはお得かなと思います。ただし、両方ともオークションで手に入れなくちゃいけないので、そこだけ注意してください。はい、で、次ですね、パターン B が、ニース使わないパターンで、リーグフランスにイタリア足してもらって、最後2択ポジショニングフォーメーション重視、もしくは攻撃エリア中央、はい、これで確定にできます。まあチーム使わないで絞れるっていうのは結構いいのと、リーグフランスとか使い道難しい方いると思うので、なかなかいいんじゃないかなと思います。でパターン C はですね、ニース185センチ以上、最後4択 CF、 オフェンスセンス、キック力、決定力、はい、これのどれかで確定になります。はい、で、ラストパターン D はニースに25から29歳、で最後3択、オフェンスセンス、キック力、決定力、これのどれかで確定にできます。はい、ということで結構早口に言ったんですけど、まあパターン A は2つで確定できるので、試合後報酬とかうまく使えないよって方は、まあこれから狙っていただくのがいいかなと思います。どちらも超高騰するスカウトではないので、意外と手に入れられるかなと思います。はい、でリーグフランスとか持ってる方はぜひパターン B をうまく使ってもらったりとか、あとニース持ってる方はパターン CD をうまく使ってもらったりとか、その辺は手持ちのスカウトでうまく考えてもらえればいいかなと思います。はい、ということで、バルテリ選手の確定スカウト紹介させていただきました。まあイベントの内容としては、ガチャ券とかも手に入りますし、そこまで悪くないので、ぜひですね、まあそちら、今回ボーナス選手手に入れていただいて、イベントできるところまで回っていただきたいなと思っております。はい、ということで今回ですね、動画以上で終了していきます。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。